今回は福岡県小倉市にある若戸戸線を紹介するのだ。若戸戸線は戸畑区と若松区を結ぶ渡し船なのだ。若戸戸線の他に重要文化財である若戸大橋があるのだが、自動車専用となっているのだ。そのため若戸戸線があるのだ。運賃だがなんとたったの100円。たった100円で楽しい体験ができる面白スポットなのだ。